ト石井義人、セカンド藤村、サード中井、ショート古木、レフトに高橋由伸、センター太田、ライト長野というのが白組です。2アウト1塁で2番に入っている松本、先ほど自慢の足を生かしましてショートへの内野安打。とにかくこの実戦で結果を出してアピールするしかないという松本です。宮國は一旦ベンチの中に戻りました。坂本が呼んだんですかね。すぐに出てきました。あるいはサインの確認だったのかもしれません。打ち上げました。ショートかセンターか、センター太田が抑えてスリーアウト。さあ宮國の登板です。ここで遠野は新外国人のボーカー、そして小笠原と赤組のクリーンナップと対戦します。このボーカーが一昨日の紅白戦で2安打、ともにライト前ヒットでした。雨の中での紅白戦になりました。緩い変化球から入りました。外のボールをあるいは反対方向、左方向へどう打ち返すかというのも見てみたいこのボーカーのバッティングですが、ここは打ち上げてセンター太田前進。ボーカーはこれで今日第1打席三振、2打席目センターフライです。今4回までが終わったところですが、ロメロが上がってるんですが、今原監督がマウンドに行こうというところです。あるいはここまでということがあるでしょうか。今バッテン、バツが出ましたので、紅白戦はどうやらこの4回までということのようです。やはり原監督もまず今日の紅白戦は宮國を見たいというところが多かったのではなかろうかというふうに思います。後ほど今日行われました紅白戦ハイライトでご覧いただきたいと思います。さあそれではお待たせしました、今日の紅白戦ハイライトでご覧いただきましょう。2番センター松本哲也、2番センター松本、背番号31。おとといの紅白戦、そして今日の紅白戦ともに2番は松本哲也と藤村大輔。いい当たりでしたが、これが左に切れます。悔しそうな松本の姿がありました。
ただその打球の伸び増しているなというそんな印象です。これが内野安打になります。おとといのゲームは古木はセカンドに入っていましたが、今日はショート、おとといショートに入っていた高口が今日はセカンドです。ワンアウト一塁の場面でのジョン・ボーカーの第一打席、12時プレイボール、そして12時30分からこの日テレジータスでキャンプ中継をお届けしてまいりました。プレイボール直後の映像をご覧いただいています。ストレートも素晴らしいコントロールです。そしてそのキレを感じる内海のボールです。球界を代表するサウスポー、この左投手との対決でどう対応するかというのがこのジョン・ボーカーの指標を図る一つの目安になるかもしれません。これが三振になりました、昨シーズンから独自のトレーニングを取り入れて、その体幹、体の幹、非常にこう鍛えられて自信になっているというこの内海、また一段とそのあたり軸というものがしっかりしている。そして2回の裏の映像です。守備にはつきませんでしたが、打席に送られた村田、沢村との対決です。5番に入っているキャッチャー実松のところで打席には村田を送りました。去年までの横浜村田と巨人沢村の対決は11打数5安打ということで、村田は沢村をよく打っていました。そういえば最終戦の東京ドームで沢村はこの村田からホームランを打たれました。多少はそういった意識があったかもしれません。
とにかくずば抜けた力を身につけたいという澤村、出てくるだけで、あ、今日はもうちょっと打てないと思われるようなピッチャーになりたいと、そう話しています。村田に対してどんどんまっすぐで押していったこの打席。サードは亀井と村田、ポジションについて練習をしています。最後は村田弾き返して、ジャイアンツに来て初めての実戦でのヒット、沢村からマークしています。最後もまっすぐ、さあ宮國の登板です。プロ2年目、沖縄糸満高校出身、注目の背番号30、あるいは今年先発ローテーションの一角を任され、飛躍する年になるかもしれないこの宮國涼介です。普段は非常に謙虚なこの宮國、まだまだ自分自身自信を持って投げられるボールはありませんと、そう話をしていましたが、ただ高校時代と比べれば持ち味のカーブ、そしてフォークボール、少しずつは良くなっていますかねという話をしていました。そして首脳陣、原監督ももちろんそうですが、この宮國のまっすぐ、ストレートに惚れ込んでいます。そしてピッチングフォーム、綺麗なワインドアップ、しなる腕、柔らかい体、見に来ているプロ野球の OB の方々ももうため息混じり、いいピッチャーがいるねという話があちらこちらから飛んできます。その宮國がベールを脱ぐこの一軍での実戦マウンドです。小さなチャンスを確実にものにしていきたいです、そう話している宮國、まさにそのチャンスを今日掴むことができるでしょうか。一軍キャンプ緊張しますと言っていましたが、その緊張感はより増しているかもしれません。打席には古木です。さあ注目の初球です。ゆったりとしたフォームで投げ込んできました。引っ張ってファーストライナーです。まず一つワンアウトを取りました。